いやでもこうあとそうそうです50センチぐらいあるかな。軽さないかな。ないかもね。55センチぐらいかな。長さまではいかないかもしれない。手長ですね。50センチぐらいですね。仲間釣りだね。はい、これだね。ちょっとこれちっちゃめだね。